き進む君を追い、密林に足を踏み入れる。君はまさしく狂人だ。かの神は俗人を拒むが、この地では神の意向は乏しい。いにしえの神々が今もなおこの土地をすべている。命を懸けてまで奥へと踏み込む者もない。君はいつもの夢にうなされる、魂を犯す夢に。休まらない一夜の休息。戦いに体が疲れていてもあの夢は離れない。悪夢は強靭な君からも力を奪い、心に深い傷跡を残す。夜が明ければ君は古き獣道を行くだろう。長く通るもののない道を。だが今君は癒されぬ夢をしばし見る。誰もが逃げ出すような試練に人を立ち向かわせるものは何か。押しつぶされるほどの孤独か、絶望と死への恐怖か。違う、愛だ。愛のその強い力に全ての理性は無力となり、そして人は真実さえも見失ってしまう。愛を失うことで人は絶望する。絶望がまたさらに真実から目をそらさせる。その痛みから逃れるために、湖の番人を探していると聞いた。私が連れて行ってやる。だが急ぐんだ。背中に乗れ。早く。
私はこれ以上行けない。この先は自らで探すんだ、ガブリエル。